りおつ。釣りおつ、これって釣りでしょう。どうもチャンネル桜キャスターの、サコムでございます。今日も釣りのコーナーが始まってまいりました。よろしくお願いします。12月1月と一応は小さいなりに釣果を上げることができたので、今回もまた何か釣果を上げないといけないというプレッシャーの中で釣りをするんですけれども、今回はですね、沖縄本島の一番南部の方ですね、八重瀬町の、港川というところに来ております。港川っていう名前の通りですね、港が昔からあって、ここにですね、夕日川っていう川が流れていて、そこの川の河口の方がですね、ちょうど港になっているっていう地形をしております。まあ現在も漁港があってっていう感じの、土地柄ですね。で、近くにはまた大島っていう橋で渡れる島があってですね、ちょっとした観光スポットになっている場所でもあります。で、今回はですね、川の河口ということで、ここ一応ほぼ海なんですけれども、川からの栄養、汚れって言えば汚れなんですけれども、もう入ってるような場所で、魚が集まりやすいような地形なので、ここで肉食魚、ちょっとできれば大きいものを狙ってみたいなと思うわけなんですけれども、ターゲットとしてはですね、タチウオ、前にちょっと釣ろうとしたんですけれども、当たりだけで終わってしまったので、寒くなってきてタチウオシーズンになってるっていうこともあるので、本格的なタチウオ狙いっていうのをやりながら、それとですね、沖縄はコチ、マゴチがいるんですけれども、だいたいサイズ、マックスでですね、82センチとか 82.5 とかになるんですけど、沖縄の 方にいるマゴチって夏じゃなくてですね、割と冬でも釣れる南マゴチっていう種類が結構いるので、そういうのも、そこ付近をこうネチネチと狙いながらですね、釣れたらいいなっていうふうに考えてます。で、今回使うタックルはですね、いつも使ってるのとほぼ一緒ですね。ルアーやるときですね、専用のルアー用の竿だったら一番いいんですけれども、別にエギング用とかですね、そういうので投げても結構いいので、私自身はエギングロッドっていうのもすごい大好きで、ちょうど長さもそこそこに長くて、張りがあって、重たいルアーも投げられるし、軽いルアーも実は投げやすいと。で、Pラインっていう細いポリエチレンの糸が使われているので、飛距離も出やすいし、当たりも取りやすいっていうのがあるので、そのままエギングタックルを代用して、先端にはショックリーダーですね、ハリスをつけてですね、今ちょっと3号をつけてるんですけれども、後でタチウオのあたりが出始めたらこれではもうスパッと切られてしまうので、その先にまた5号とかですね、もうちょっと太い糸をつけると。で、使うルアーはですね、ミノープラグとかそのプラスチック製のルアーでもいいんですけれども、あいつら歯が とにかく鋭いので、こうボコボコにルアー壊されてしまうので、こういうソフトルアーですね、ワームって呼ばれているやつをつけたりとかですね、あとそれに投げるための重りがついている針ですね、ジグヘッドっていうのを使います。で、今ですね、フックをこういうふうに上向きにつけてるんですけれども、これ私今投げているのはパイロットルアーって言ってですね、まずタチウオがいるかどうかっていうのをちょっと調べるためのルアーなんですね。で、水深を調べたいと。そういう時にフックが下向きだと地面に引っかかってしまうリスクが高くなるので、とりあえず上向きの針をつけてます。で、タチウオっていうのは餌食べる時ですね、あれは形がタチに似てるからっていう説とですね、もう一つは立って泳ぐんです。で、下からこう餌を噛みつくので、フックが上向きだと実は針にかかりにくいっていう特性があるので、タチウオのあたりが出始めたら、ここのワームにですね、歯型がいっぱいつくようになるので、そういうのとかですね、あとはスパッと切られてなくなってしまうようなことがあったら、逆付け の下向きの針に変えてタチウオを狙いにシフトしていくっていう、そういう狙い方をやってみようと思います。じゃあそれではチャレンジしてみます。釣りオツ。エギングロッドだとですね、ルアーの重さが多少あってもですね、で、大体 25g ぐらいまでは投げられるものが多いので、遠投するときとかにもですね、長さがある分やっぱり飛ぶんですよね。で、ちょっと今日向かい風気味なので、少
少し投げにくい状態ではあります。これが追い風になるともっと飛びますね。でおそらく実はその収録始める前も少し投げたんですけれども、根掛かりしないのでおそらく そこは泥だと思うんですね。砂とか泥でできあのメインであって、タチウオってこう沖縄のタチウオって天竺タチっていう種類で、本土にいるタチウオとちょっとだけ種類が違うんですね。でこいつら泥に潜るっていう特性があるので、あのそういう姿って何回か見たことあって、で割と浅いところにもいるんですよ。ここ多分水深5メーターぐらいだと思うんですけどね、あのルアーの落ち方見たらそんなに深くはないんですけれども、そういうところでも実はタチウオっていますね。で竿先見ててもらったら分かるんですけど、竿先をですねこうやったらちょっとして置いてたら跳ねるんですよ。跳ねた瞬間っていうのはあのルアーが地面についたっていう瞬間なんですよ。でタチウオはあの一応基本的に夜行性なんで、昼間っていうのはこの泥の中に潜ってたりするんですけれども、この泥に潜ってるやつの目の前を通してあげるとあの昼間でも食ってくると。あとは小魚がいることですね。それとあの最近ですね、タチウオの釣り方っていうのはワインドっていう釣り方が流行っててですね、あのもっと竿をガシガシガシって動かして専用のルアーでこうピュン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 って飛ばす釣りがあるんですけど、やる気なくダラダラって巻いてるだけでもあのタチウオってヒットしてくるんで、あんまり難しいことしないでもいいっていう感じですね。ただ絵面的にはあんまりなんかよろしくないっていう地味な絵になってしまうんですけれども、ね、で昼間あの寝床が決まってるので一箇所に粘らないで少しずつ移動していく感じで釣ってきます。でこっち狙う時もそうなんですけど、こっちも全く移動しないわけじゃないんですけど、基本的に待ち伏せタイプの魚なんで広い範囲を面で探っていくみたいにすると割と釣果が上がりやすいです。当たりがないのでいたらすぐ当たるんですよ。ものすごく獰猛な魚なんでだけ探って、で あとタチウオに関してはものすごい群れをなして泳ぐので何百匹とかのレベルでも群れなしてますから、もうどんどん移動していくっていう感じで、ザ漁港って感じでいいですね。このここに中層にこういう風にゴミが浮いてるんです。これ海水と淡水が混ざってるところです。今上このゴミの浮いてるゴミのですね上の方は塩分濃度が薄いんですよ。タチウオものすごく減りましたね、この何年かで。全く釣れないわけじゃないけど、本当に前はものすごくアホみたいに釣れたんですけど、入れ食いですよ。1回投げたら3回当たるみたいな、あんな状態だったんですけど、うちの地元のよく行くポイントとかも全然釣れなくなってしまう。釣りオツ。
はい、先ほどのですね、港川漁港がものすごく、状態が悪くてですね、思ったように釣果が出なかったので、もう当たりすら出ない状態だったので、お昼休憩を挟んでちょっと移動してきました。今回はですね、マリンタウン上がり浜っていう、まあ、上がり浜地区って呼ばれているこの埋め立て地のですね、埋め立て地と本島のこの間の水路の方に、移動してまいりました。ここもですね、だいぶ広い埋め立て地で、確か142ヘクタールぐらい、埋め立てがされているというところですね。で、中には商業施設だとかですね、マンションとか分譲マンションもかなりありますし、あとは、マリーナとですね、人工ビーチが整備されているところです。でここ、まあ、島と島 の, 埋め立て地と島の間なんですけど、ここの方ですね、もともと岩礁地帯みたいなところの間にできているこのストーンと落ちている地形にあるんですけれども、ここもですね、結構泥が溜まってたりとかして、釣果はいいみたいなので、ここでまた先ほどの釣りを続けてみたいなと思います。でちょうど太陽が今真上にあるので結構厳しい時間帯なんですけれども、先ほどと同じような仕掛けを使ってちょっと そこをどんどん探っていくっていう釣りを、展開していきたいなと思います。それでは、チャレンジしてみます。釣りオツ。タチウオはですけどね、昼寝をする場所っていうか、小魚が集まっていて、泥底で身を隠せる場所っていうのを見つけきれたらですね、真っ昼間でも結構釣れるんですよ。ここちょうど風裏みたいになってるので投げやすいですね。まあ、ちょっと歩きながら探っていく。本当は朝、大潮の日とかに朝方夕方に来たいですけど、真っ昼間に、小潮の日の真っ昼間に狙うと、もうネチネチとした釣りをしないといけない。水深5メーターぐらいあるんじゃないですかね。ここもロケーション的に悪くはないと思うんですけどね。何今の？あれ？何？あ、根がかりか。根がかりです。太陽が真上にあるときは良くないですね、やっぱり。あれ？何？今触りよったけど。中央の当たり方ではない。なんか触り寄ったっすね今。コツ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 って。夏場の下道の触り方ですね。当たらんか。当たらんか。調子悪いですね。なんか簡単に釣れないですよ、ルアーは。釣りオツ。はい、
釣りオツということでですね、今日ですね、実は服装が今変わってるんですけれども、前回のですね、南部の方で、太刀魚を狙いに行ったんですけれども、ダメだったので、日を改めて、また那覇市内の、泊まりふ頭にやってきました。今日ですね、大寒波が押し寄せてる日で、沖縄でも寒いです。最高気温が、本土の方に寒いって言ったら怒られそうなんですけど、14度、最高気温が14度、最低気温が12度ぐらいっていうことですね。で、見ての通りですね、波がものすごく立っていて、風が強いですね。風速10メーターぐらいなんで、体感気温はかなり低く感じます。そういう中で、またリベンジっていう形でいきたいなと思います。で、前回と引き続きの仕掛けなんですけれども、このワーム、グラスミノーっていうソフトルアーを使って、釣っていきますけれども、フックは今のところ上向きにつけています。だけど釣れ始めたら下向きにこう変えるっていう作業をしていって狙っていこうかなと思います。で、ここの港ですね、大型の、船が入ってきたりとかですね、漁港の中なので、船の邪魔にならないようにっていう形でやりたいなっていうのとですね、やっぱり最近どこの港に行ってもマナーが悪いっていう話がありまして、で最近ちょうどフェイスブックでも上がってたんですけれども、船のロープとかですね、そういうのに引っかかって怪我をする漁師さんがいたりとかですね、でもしくはその船に勝手に上がり込むっていうのがもう一番漁師さん嫌がることなので、船の知識もないのにこう上がり込んで仕掛けを取ろうとしてトラブルに起きているとか、そういうことでどんどん釣り禁止が増えているので、皆さんもですね、自分たちがやられたことはやられて、嫌なことはやらないっていう形でやってお願いしたいなと思います。私もロープ際とか結構狙ったりするんですけれども、そういう時はまあ細心の注意を払うのとですね、極力そういうところでやらないっていうのが一番いいかなと思うので、皆さんも釣り場をどんどん、少なくなっていってる状況の中、遊べる場所っていうのを確保するためにも協力をお願いしたいなと思います。それでは早速ですね、狙っていきます。で、今時刻がですね、だいたい5時過ぎですね、夕方の5時過ぎなので、これからどんどん暗くなっていく時間なので、夕間詰めっていう時間を迎えます。その時は結構魚が活性が上がる時間なので、7時半ぐらいまでですかね、ちょっと粘ってみて、私はまたこれから別の他局の方のラジオの出演とかがあるので、そういうのもちょっと行ってきたいなと思うので、時間いっぱい頑張ってみます。それでは、寒くてですね、何を喋っていいかがだんだん分からなくなるんですけど、うまい具合に釣れればなと思います。釣りオツ。昔こっちも太刀魚はもうアホみたいに釣れたんですけどね、本当に数いなくなってますよ。もうみんな黙り込みますね。いや、喋る元気もないですよ。泊まりふ頭ってあんまり実は来たくなかったポイントなんですよ。あんまり来たくない理由がですね、ここは自分のポイントなんで昔からここで釣ってるポイントなんで、あんまり紹介したくないわけですよ。バーレしたら嫌だなみたいなのがあって、極力来ないようにしてたんだけど来ちゃいましたね。ここなんか太刀魚とか本当にアホみたいに釣れたんですけどね、昔は。もうだいぶ昔話になっちゃうけど、港浚渫してから、それから全然釣れなくなったんですけど、ワンキャスト3回食ってくるみたいなめっちゃありましたけどね、そういうのって。で、実は隣にも釣り客がいるので、あんまり下手にいろんな方向に投げられないっていう、もう大体同じ方向に同じ方向にっていう。
あのテーブルできてから変わりましたね、相当。バースができて。でこの橋の付け根に、例の流柱がありますよね。ここの橋の付け根に。海が荒れすぎて、遊覧船も、リーフのところに行かないで湾内に入ってきてますよ。あの遊覧船めっちゃ揺れてるんじゃないですかね。もう今日1匹釣ったら終わりでいいっすよね。これちょっとした拷問ですよ。もう2月って最悪の時期ですよ、本当に。釣りオツ、はい、というわけで、ずっと投げてますけど、寒い中なんですけど、全然当たりがない状態で、一回当たりあったんですけど、タチウオかどうかがわからないっていう状態なので、最後のポイントですね、去年もちょっとタチウオが泳いで餌食ってるのを見かけたポイントで、締めたいなと思うので、これから移動してまいります。では最後頑張ります。釣りオツ、はい、最後のポイントにやってまいりました。なんとですね、次のポイントは国道58号線沿いっていうものすごい車の通行量が多いところですね。泊高橋っていう橋の、たもとに来ております。ここもですね、実はタチウオを昔からよく釣ってるポイントではあるんですけど、ちょっと何回か環境が変わったりして、釣れなくなった時期もあったんですけれども、今年タチウオを結構目撃することが多かったポイントなので、最終的に最後はこっちのポイントで、頑張ってみたいなと思います。でここ水深はものすごく浅いんですけれども、小魚が集まるような場所なので、その関係でタチウオも上がってくるし、サメもよくいるっていうポイントになってます。まあ、サメはちょっと釣りかかっても上げることができないので、タチウオを狙う形で行こうと思います。もう爆風なんで早く帰って釣って取材を終わりたいなと思うんですけれども、ちょっと頑張ってみます。釣りオツ、マジであかん。これダメなやつ、本当に。これ15分粘れとか鬼じゃないですか、結構。もうちょっと行きましょう。もうタチウオも寒すぎてから帰ってんじゃないですかね。やめてくれ、マジでやめてくれ、やめてくれ。いやいやいや、風です。昔ここの橋のところでめっちゃ釣れたんですけどね、本当に。あれですね、ここ行きたくないですね、ここの角、この橋の向こうの角、もうここですよ。タチウオをなんか
1回投げたら3回当たりがあってこうバシバシ釣り上げて、あの並べてた橋ってこれです。うん、うわアホみたいに釣り寄ったんですよ本当に、タチウオって。ギブします、ギブ。意外と川の中に集まってたりして、当たりません。風裏逃げましょう。もうこれダメだ。釣り落つ。あ、ものすごい寒いです。というわけで、いろいろ粘ってみたんですけれども、今回かなり厳しい状況ということで、全く上がらないまま終わってしまうことになってしまいました。本当にすいませんでした。次回はですね、3月になるんですけれども、3月はイカ釣りの大会に出るので、そのイカ釣り の, 模様っていうのを、お伝えできればなと思います。2月ですね、はっきり言ってもう本当に釣れない時期なので、もう今釣る人は釣るんでしょうけど、もう今一番沖縄で釣りしたらダメな時期です。で、特にこういう寒波が来てる時っていうのはもう最悪だっていうことで、今回は、全部寒波のせいにして終わりたいと思います。それでは、最後まで見ていただいた皆さん、どうもありがとうございました。それでは釣りおつ。